先ほど、モニュメントバレーの、入り口の町にあたるカイエンタというアナサジ族の居留地の中を通り抜けまして、モニュメントバレー地に向かっています。あとビジターセンターまでだいたい20マイルぐらいですかね。目の前にはすごい光景が、広がってます。これはもう涼子ちゃん口ではあれやね、なかなか表現できないね、これ伝えできないね、口で伝えできないです。あの FU を見ている皆さんもですね、ぜひここへ来て同じ感動を分かち合えたらなと思ってますね。じゃあモニュメントバレーに向かいましょう。レッツゴー。紆余曲折があってモニュメントバレーにたどり着きました。よかったね、リオン。よかったね、入れて入れて、はい、ね、入場料が20ドルで18ドルしかなくて困ったけど入り口のナバホのお母さんに助けてもらいました。で、やってきて今この驚愕の景色が目の前に広がってます。私はですね、21年前に初めて来て感動でですね、体が動かなかった覚えがあるんですが、どうでしょう、リコちゃん、初めて見たこの驚異の風景は言葉が出ませんね。本当にこんなにいっぱい観光客がいるのにすごくなんか静かな感じするよね。なんて言うんですか、ナバホの聖地なんですね、ここは。だからちょっとこう厳かな感じがするんでしょうか。すごいすごい風景です。皆さんにもこの感動を伝えたいと思ってるんですが、難しいね、これはね。来てみないとわからないね。ぜひ、皆さんもアメリカへ来るときはニューヨークとかロスとかだけじゃなくて、モニュメントバレー、グランドキャニオンにも寄ってください。よろしく。